うわ崩れんの、マジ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 、ちょ、待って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 、マジかマジか、おいおいおい、はいどうも、おかみさんです。ということで今度はここに行ってみましょうかね。ゾエサロン、ゾエサロン、うん、ゾエサロンね。美容室ですかね。美容室っぽいよね。うん、ちょっと行ってみましょう。ん？声するな。声するけど外っぽいな。ん？中か。中か。ん？いや外っぽいな。外じゃないか。いや中か。どっちだ。外でしょ。ん？あ、いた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 。当たんねえこいつ。上があるのか。上ちょっと覗いていきましょうか。上から落ちてくると嫌なんでね。ちら、あ、いないわ。誰もいないね。寝てないよね。寝てないね。うん、寝てないですね。はい、誰もいません。上には誰もいませんということで、そしたら降りていこうか。これを飛び降りたら痛い。あ、バケツがあるからいい。バケツじゃないか、ゴミ箱があるから大丈夫。裏からも入れるんですね、一応ね。裏からも入れるけど、まあ、とりあえず正面から行きましょうか。うん、とりあえずこの正面から行ってみましょう。お？というかもう開けたんだけどさ開けたんだけど全くあの声しないんだけど、最初の頃のアイテム集めるのにはこうゴミ箱がいっぱいあるといいよね。また声してるけど外っぽいな。外っぽいですね。外でしょ。あ、来た来た来た外ゾンビやろ。中には誰もいないのかな。中には誰もいないんですかね。地味にブラスがいくつか手に入りましたが、ここは何、待合室か。あ、待合室、待合室とは言わないか、うん、待つとこね。待つとこ待つとこね。でこっちがトイレ。まあ普通に行くとここはトイレですよね。アンロックだわ。ロック、あ、違うか。コーヒー、リード、瓶、あ、パイプ。ここは鍵かかってんだ。ここは鍵かかってるんですね。はい。誰もいないと思うけど誰もいないと思う。あ、金庫あるね。金庫ありますね。違うな、こっちだ。椅子、椅子トイレ、あ、トイレね。箱、おう、おう箱の中にしまってあるのにさ、その中にさらに何か入ってるってすごいよね。うん、普通中全部出してから箱にしまうでしょ普通はね。普通はさ、中身入ってたらさ、とりあえず中身全部出してから箱にしまわないね。そんな気がしない？なんか俺そんな気がするけどな。弾入ってた。これは外だな多分ね。あ、あんだね、外ですね。さっきの、そうね、さっき見えてたところね。じ
じゃあここはロックだ。ここトイレか。屋根は高いですね。以上以上でございます。以上でございました。はい、なんやそれ、しょぼしょぼいな。ちょっとあまりにもしょぼすぎたので、ここなんだっけ。あ、ここあれか、そのビッグなんとかっちゅうとこか待って、もうちょっとどっかなんかないのかね、面白そうなとこはね。この辺はもう壊れちゃってるもんね。壊れてるとこはなんかあんまり面白くないんだよな、見えるからね。ここも、ここ行ったことあると思うんだよね。上の方になんかあんのかな。上まで行けるんですかね、そもそも。ちょっと一回試しに行ってみますか。ここ人いるのかな。昔はね、結構いたんですけど、あれでもなんか戻ってる？開いてないね。誰もいないじゃん。誰もいないわ。ここおかしいね。ここおかしいぞ。あ、金庫あるね。金庫。お金入ってた。お金入ってました。あ、ここにも金？ん？声する。声するね。ここにもまあ金庫あるんで、ここも開けちゃうか。金庫にね、矢をしまうなよって、うん、弓矢を金庫にしまうんじゃない。どんだけ大事なんや。上に箱が、あー、そこに誰かいるね。こいつの声だったのか、今声してたのはね。あ、ザッカリーズなんとか、そこの店面白そうだね。ザッカリーズ雑貨屋さんかな。椅子、お、キャビネット。これ上がっていけるんですかね。いけするような、いけないような、なんか微妙な感じですね。微妙な感じ。こっから飛んだらそこ乗れる、ひょっとして。よっ、乗れた。よっよっ、おっ、あ、ここは乗れないのか。くそ、失敗した。あ、でもさ、そんな感じで飛んでくんでしょ、これ多分ね。そういう感じで、おそらく。アスレチック系、マリオ系。ででってってでってででってってでって、よっよっ、こうでしょ。で、ここに飛びつく。こんな感じ。あ、でもなんかいろいろありそうですね。なんかね、箱はあるね。箱ありますね。で、なんかゾンビの声しないけど、ゾンビいないのかな。いよっ。ゾンビいなさそう。めっちゃ複雑。複雑。はしごがさっき見えてたけど、とりあえずこっち行ってみるか。よっ。うん、これはいただいておこう。トイレだった。トイレやないか。ここにもはしごがあるね。ケースがある。空だ。いろんなとこにはしごがあるのはいいんだけど、よいしょ。向こうにもはしごあったよね、多分ね。ここ上がると、です。ですって書いてある。怖いから違うとこ行こうか。この辺にもはしごなかった今。あれ、なかったか。この辺にもはしごがあったように見えたけど、
あれ違うのか、気のせいか。デスに行くしかないのか。あ、気のせいか。気のせいだった。気のせいみたいですね。気のせいだったみたいね。あの、デスに行かなきゃいけないのか。デスに。よいしょ。よ、じゃあデスに行くか。デスに行くかっていう言い方もおかしいような気がするけど。よいしょ。ここね、デス。これ飛びつけるの？飛びつけた。です。うん。そして、ですからの、ですからの、え、どこも行けないじゃん。この鉄骨渡っていけっていう話？ひょっとして。それとも、この丸いの登っていけ。あ、丸いの登っていけってことか。こうか。こうですか。うん。んで、そして、こんなところにスパイクが。上から落ちてきたらここに乗っかるようになったとかさ、そういう感じなんじゃないの。そしてちょっとそこの、あ、この部分に箱がある。ちょっとこのセメントが欲しいんだけど、個人的に持てなくなってきちゃったら持てないじゃん。ちょっとほんと個人的にこのセメント欲しいんだけどね。これはスチールあるか。これもいらないな。これもいらんな。これもいらんな。そんな感じ。ちょっとセメント欲しいんだよ、セメント。ザク。この箱が落ちるけど、もうそこは気にしない方がいいな。うん、気にしない方がいいな。セメントのが欲しいな。77取ったセメント、イエイ。イエイじゃねえか。あんで何、あ、ここ渡っていけって話ね。こうね、うん、こう来て、そしてあそこにはしごがある、はい、カバンがある、銃入ってた。どっち向き、向こう向きか。あ、こっから上がれと。こうか、こうか。はい、で部屋があるわ、部屋。Go って書いてある。Go。ちょっと待って、ここ上がれそう？ここ上がれそうじゃない？こう来て。上がれなかった。上がれるわ。おう。Go はいいけど、Go 行ってみるか、Go してみるか、ちょっと。まあ、こっちに行けって話だね。下で声がしたね、今。下で声がしたけど見えないね、見えないわ。この裏にリュックがあるのが今ちらっと見えました。これか。でセメント欲しい、セメントが欲しい。よいしょ。 OK、 OK ね。で、おお、マジか。それは戻れなくなったじゃん、マジか。ああね。で、これ何？こう行って、こう行って、あ、落ちる。Go って書いてあるけど、この Go っていうのは、ここの真ん中には入れないのか？入れないのかな？ここ入りたいよね、ここね。ここ中どうなってんのか知りたいよね。上から行けるのか、上から行けるっぽいな。上から行けるっぽい。ああ、はしごがあるね。上から行けるんですね、じゃあね。またじゃあ楽しみにしとこう。上から行く日を楽しみにしとこう。で、うん。で、これ飛んで行けって話これ。マジ？ああ、まあ行けるけどね。
余裕だけどね。うん、よいしょ。おお、おセメントミキサーは何も入ってない。でこっちかマジかこっちか、ここ、はい待って、これ地雷じゃないの、これ、これ地雷じゃないのか、ちょっと待って待って待って、これ絶対地雷やろ、ほら、うわ崩れんの、マジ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 、ちょ、待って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 マジかマジか、おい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 、細っまあまあいけるけどね、全然全然走ってもいけるけどね、私ならね、よいしょマジか、それ崩れるとは思わなかった、まさかとは思った。うーん、でここを飛んでいくけど、アウト、アウトなの、アウト、出口よっ、はい来ました。でドラム缶がいっぱい、あそこにハッチがあるね、ドラム缶がいくつかありまして、ここにもあるね、ドラム缶が、部屋がある、そして部屋、あでも何もないね、空の部屋で、ハッチがある、降りていける感じね。これの上は、はしごあるね、一応ね、はしごあってこっから登っていけるよ。あ、箱、あまた地雷があるじゃん、また地雷がある、地雷好きだね、あの地雷をちょっと処理したいね。ああこんななってんだ、うわ待って、落ちたらまた地雷があるとか、ああの地雷をちょっと処理したいんだが、あ天井頭使えてんのか、あマジか、あそう、地雷どこだっけ今、あれか、こっから撃ったら痛いかな、痛かった痛かったわ当たった当たった、もろに当たったマジか、まあいいか、回復するでしょこれぐらいなら、大したダメージではなかった、よかったよかった、うん、じゃあとりあえずもう持てないけど中見てこか、ね、もうこの辺はねスクラップですよ、ね、ほぼほぼスクラップだね、え、これ取ったら落ちるじゃんね、これこれ取ったら落ちるやん、ガスバレル、まあ別にいらないっちゃいらないけどさ、もう取っちゃおうか、バホンコレクトウッド、はい、下から行った方がいいのかな、関係ないか、服、服もいらないね、服もいらんな、1個取ったね、これこれはまあスクラップだな、あこれもスクラップだね、うん、でもうこういうのもあんまり興味がないので使っちゃう、興味はあんま関係ないけどね、うん使っちゃう、うん、キャンディーカーもスクラップだ、もうこれもスクラップだ、こんなもんでしょう、うん、よいしょ、ソファーや、それソファーや、はいこんな感じで、こっから上がってきて、こう行ってこう行って、こう、あれちょっとソファーにしなきゃよかったよいしょ、でこうだね、うん、あロケットランチャーまた入ってたね、もっと、うん、とりあえずまあこれはいらないでしょ、でこれが多分これだからこれもいらないでしょ、今のうちにかばらしてしまう、ハンティングナイフも別にいらない、本来ならロケットランチャーもいらないところなんだけど、まあ、マークスマンライフル、マークスマンライフルいらない。まあそんなとこだね。で、当然これもいらないんだよね。これもいらない、当然のことながら。
で、これは殻か。こっちは見たね。ここはまあ、スコップ、シャベル。あったそうね。うん、そうですね。これいらないね、まずね。うん、これいらない。うん。で、これもいらないんだけど、こればらせないんじゃない？あ、ばらせるか、一応。ワイヤーツール。まあ、いつ持って帰るか。売った方がいいかな。うん、ワイヤーツールね。まあ、とりあえず、これで持ち物は、こっから落ちたら痛いかな。こっから落ちると痛そうだけど、あ、そういうことか。ここ出れないんだ。あー、なるほどね。はいはいはい。でもさ、でもここ壊しちゃ出れんじゃん。ねえ、隣壊せば出れんじゃん。これ1200でしょ。壊しちゃ壊しちゃ。あ、でも何、こっから出ても帰れるんだっけ。こっから出て帰れるのかっていう心配があるね。帰れんのこれ。よいしょ。よいしょ。なんかバコバコバコンってなんなかったっけ。ハッチ、ハッチ、ハッチ。ハッチ降りてこう。あ、これこれこれ。ハッチ降りていこう。あー、こんななってんだ。降りてこう、降りてこう。うわぁ、マジか。マジか、おいおいおい。あそこに箱あったのにね、今ね。めっちゃダミーやん、それ、そこ。ね、あ、でも登ってきゃいいのか。こっから、逆にこっから登ればいいんだ。ね。おぉ、珍しいのがある。珍しいのがある。これ珍しいね。ちょっと水飲んで、取ろうか。ヘッドライトはまああんまりいらないんだけど、ヘッドライトいらないけど、まあまあ、一応これで取れるでしょ。これは？これ空だ。これは？ああ、まあこんなのはもう分解ですね。分解していこう。これは？ああ、まあこれも分解さ、あ、これで出ろって話、ひょっとして。これを使って出なさいって話か。ああ、まあそれありかもね。それありかもしれん。確かに。いや、そうなるとだな。そうなると、もうばらすものもないし、って感じやな。まあ、これはばらして鉄にするでしょ。これは鉄にするとして、まあ、ロケットランチャーか。いらないのは。あれ？でも、こうやろ。あ、弾をね、弾を落としたのね。これでどうなったの？あ、結局、ちょっと待って、結局、開いてないじゃん、何も。弾、そうか、弾が出てきたからか。本体壊して。これは悩むね。まあ、これだろうね。でもいらないのね。これなんで持ってんのかわかんないけど。これいらない。捨てちゃおう。はい。これもいらないけど。分解しちゃうか。よし。で、あの辺全部落ちるよね。多分ね。これ、でも、はしご、あそこ、あれがハッチだから、はしごでまず行った方がいいよね。まずはしごだよね。だいぶ待たなきゃいけない。その前にちょっと壊しとこうか。こんな感じでしょ。で、この四隅も全部落ちるってことでしょ、これ多分。ここね、ここ全部落ちるでしょ。ハッチ落ちるかな。ハッチのとこ以外は全部落ちる。ここ落ちてくるか、落ちてこないか。よいしょ。ねえ、こうなってこうなってこうなるってことでしょ。結局そういうことでしょ。ここも落ちるんでしょ、多分乗ったら。ねえ、
こういうことじゃん、要は。ね。で、こういうことなんだけども、まずはしごだね。まずはしごをかけて、待てよ。ここか。場所的にはこの位置か。この位置か。こうか。だね、こうだね。で、これ、あ、ロックかかってる。マジか。ロックかかってんのかよ。本当にもう困ったもんやな。これ硬い？あ、そうでもない。なんか青いのが見えるんだけど、上になんか乗ってる、ひょっとして。違うか、空が見えてただけか。おー、なるほどね。で、まあ、とりあえずこれは壊して、これも壊して、上に乗りたいよね、とりあえずね。で、とりあえず上に上がりたいね。うん。OK。あれ。よいしょ。んで、とりあえず上に上がって、四隅。四隅ね。うん。OK。結局、でもこれ出れないんだね。ここに、ここに上がらないと出れないって話だね。ちょっと待って、ブロック持ってこい。おっとっと、ブロック。ブロック持てなくなっちゃった。ブロック持てなくなっちゃったぞ。何が増えたんだ？何増えたんだろう。これか。ダイナモか。ダイナモ増えて、物持てないか。どうしようかな。捨ててもいいもんって言ったら何だろう。まあグルーとか別に捨ててもいいけどね。っていうか全部どれでも別に捨てても大丈夫だけどね。全部使えるけどね。うん。これはちょっと捨てない方がいいな。これは捨てずに置いといて。あとはまあ別にどれ捨ててもいいっちゃいいんだけどね。これ捨てるか。ね、これ捨てちゃおう。で、で、これ取って、ポッ、上がって、で、ここにブロックを置いていけばいいんでしょ？結局。そういうことでしょ？で、こうやってね、こう。こうね。あれ？こう。こうやってね、足場を作っていけという話でしょ？こうやってね。その21個、ちょうど21個使い切る感じ。1個余ったよ。1個余ったわ。まあいいか。あ、1個、ここの1個か。この1個の分か。ああ、なるほどね。まあでも、いらないわ、1個。これいらない。じゃあ、とりあえずこれ、漁ってこう。これは見たね。で、ここは？ああ、この手のやつはもう、ねえ。ねえって感じやな。おお、釘。釘ね。これももう持てないで。4個もあんの？これ欲しいけどな。それこそグルーいらんか。グルーも作れるからね、いくらでもね。はい。で、帰り、どっから帰ればいいんだ？帰り道が、帰り道どっから帰るかだね、これ。どっから帰ればいいのかな、これは。ここ、ちなみに。ここじゃないな。あ、こっちか。こっちか。こうか。ズボン。ズボン。
これね、GO って書いて、あ、GO？ あ、そうか、この中にいたんだね、今ね。よし、じゃあ帰りましょうか、と言いたいところだけど、帰れないよね、これね。あ、ここは帰れるか。ここはまだいいか。よいしょ。どこだっけ？なんか崩壊したとこあったよね。ここかな？崩壊したの。まあ、多分こうやって行ったらいけるんでしょ。こうやって行ったら。こう行ったら、あそこに、あんなのあったっけ？これ多分こう斜めに行ったらさ、普通に行けるんじゃねっていう話だけどね。え、ちょっとどっから降りればいいのかな？降りるところがわかんないね。ここか。ここ。よいしょ。で？で？あ、こっち行ける。あんなところになんかある。問う。こんなところにカバンがある。ああ、なんかいっぱい入ってた。こんなところに。これはまあ、スクラップ。これも、スクラップと。弾2個ゲットした。で、え、ちょっと待って、ここ行ったらさ、もう上がれないんじゃない？上がれないパターンじゃない？これ。上がれんの？上がれないよね。上がれないよね。と、ここに飛び移るか。こうか。あ、違うか。あそこから行けたの？あ、まあいいや。まあいいや、まあいいや。で、あ、ちょっと待って。あそこの柱の上にカバンがあるけど。あんなとこにカバンあるけど。この中はもう関係ないな。あのカバンだけ取りたいね。このカバン取りたいな。これ。よいしょ。空だった。空やないか。あー、まあ、パンはいらないから捨てとこう。そんな感じですかね。これ多分ゾンビがいたら、今ゾンビいなかったから楽勝だったけど、ゾンビいたら大変なんでしょうね。これはバラシだな。これバラシ。よし。ということで、まあこんな感じですかね。ここはね。ここにもなんか巻いてあんのか、これ。ああ、カバンある。体。まあまあ、それなりにお宝はありました。ライフルの弾も増えました。はい。ということで、まあじゃあ今回この辺にしときましょうか。なんかゾンビがいないのが非常に残念なんですけど、もうここの町にはもうゾンビいないのかな。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。オオカミさんでございました。またね。